光の声を届けます。イナルナのスピリットガイドチャネリング。この番組は第5週目の水曜日にお届けする番組です。皆さんこんばんは。初めましての登場となります。魔女メゾン所属の占い師、セミコンシャスチャネラーのイナルナと申します。現在は魔女メゾン声優浦安店、川越サロンなどに出演しております。私はスピリットガイドチャネリングという鑑定をメインに活動しております。今日は私の行っているスピリットガイドチャネリングについて詳しくご紹介していきたいと思っております。それでは改めまして、チャネリング、チャネラーって何と思われた方もいらっしゃると思うので、そちらから簡単にご説明させていただきます。まずチャネラーというのはチャネリングをする人という意味です。ではチャネリングというのは何かというと、ものすごく簡単に言うと、いろんな存在とつながって通訳する能力のことです。いろんな存在とは、例えば、亡くなった方、スピリットガイド、ハイヤーセルフ、アセンデッドマスター、天使、神様、宇宙人、地底人、自然霊などなど、それぞれのエネルギーや波動にラジオのチャンネルを調節するように意識を合わせていき、受け取ったものを通訳していきます。チャネラーさんたちは自分の好きな存在とつながることが多いです。いろんな存在とチャネリングをするチャネラーさんもいれば、一つの存在としかチャネリングしないよというチャネラーさんもいます。ちなみにセミコンシャスというのは半意識状態という意味です。チャネリングをしている時でも私の意識はありますよということです。意識が完全にない状態でチャネリングされる方もいらっしゃいます。その方々のことはフルトランスチャネラーと言います。区別がつくように、私はセミコンシャスチャネラーと名乗っています。リスナーの皆さんがもし選べるなら、どのような存在につながってアドバイスやメッセージをもらってみたいですか？私の鑑定ではスピリットガイドという存在とつながっています。日本語ではスピリットガイドのことを守護霊や指導霊と訳すことが多いです。では私はどうしてスピリットガイドという存在とつながっているのでしょうか？それは自分の一番身近にいる高次元の存在だからです。高次元というのは生きている人間よりも神様に近い、ちょっと高いところに存在しているよということです。個性豊かなスピリットガイドは人間一人に何人もついています。そんなスピリットガイドにチャネリングをし、メッセージやアドバイスをお伝えしています。私はスピリットガイドが大好きです。スピリットガイドはいつも私たちのことを思ってくれています。愛情を持って導き、励まし、見守ってくれています。あなたは一人じゃない、見えないけれどたくさんのスピリットガイドに愛されている、そして共に人生を歩んでくれている。ぜひ皆さんもスピリットガイドからのメッセージを受け取りに来てください。さて今日は初めましてということもあり、スピリットガイドチャネリングについてご紹介させていただきましたが、この後今から実際に鑑定している様子もお届けしたいと思います。はい、では、FM ルピナスの小林さんに今日はお手伝いしていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。私は FM ルピナスの運営会社の株式会社オンザストーリーの代表を務めさせていただいております。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、チャネリングとか、はい、
あの鑑定受けられたこととか。いや、ないです。ないですか。はい、初めてですし、そのチャネリングっていう言葉自体さっき初めて説明を聞きましたので、ね、ちょっと楽しみです。はい、はい、ありがとうございます。ではあのご質問は本当に何でもしていただいて構いません、はい、あの自分の聞きたいことをどんどん聞いてください、はい、でできるだけ詳しく聞いていただければ、うん、あの詳しい答えがあの降りてくると思いますので、わかりました。よろしくお願いいたします。はい、まあ、はい、まずはその、そうですね、私にはどういう、うん、そのガイドさんがついてるのかっていうのをまず先に聞いてもいいんですか。あ、大丈夫ですよ。ああ、はい、そうですね。ではガイドさんは、はい、あの何人もいらっしゃるので、うん、ちょっと今、はい、呼んでみて誰が出てくるか、あ、その時によってそうなんですよ、ね、どういう人が来るかみたいな。そうなんです、変わるので日替わりかもしれないし、日替わりですね。じゃあ今日、うん、そうですね、今日の質問に、まあ、答えてくれるガイドさんを、はい、うん、ちょっと今呼んでみたいと思います。はい、あ、生年月日とか私の何も言わなくて大丈夫なんですか。あ、大丈夫です。あの生年月日、はい、お名前なくても占えます。はい、すごいですね。はい、はい、全然大丈夫ですので、はい、じゃあつながっていきたいと思います。はい、ガイドさんですね、今すでに先ほどから見えているんですけれども、はい、髪の長い女性が見えていますね。背もちょっと高い感じなんですけれども、うん、衣装としてはこう白い長い、なんかで怖くないですよ。なんかそういうのは怖くないですよ。あのドレスっぽい感じですね、を着てらっしゃる方ですね。ちょっと多分時代的に古くて、イメージ的には、はい、そのギリシャとかあるじゃないですか、なんかそういう感じの白い、はい、日本じゃないです。日本人じゃないです。日本人じゃない、日本人じゃないです。あ、そういうなんかその、うん、別に自分の先祖だけではなくて、うん、ってことなんですね。そうですね、スピリットガイドさんは、はい、一応先祖とはまた違う存在なんですね。うん、なので、まあ、ご先祖様とか亡くなった方とお話ししたいっていう場合は、はい、おっしゃっていただければおつなぎすることもできるんですけれども、スピリットガイドさんというのは、はい、まあ、基本先祖ではないことが多いです。そうなんですね。うん、そうなんです。じゃあ国も関係なく、そうなんです、いろんな国のいろんな時代の姿で出てきてくれます。まあ、基本的には光の存在なので、はい、そういったものは、うん、まあ、ないといえばないんですね。だけれどもこちらの人間に分かりやすく、うん、そういう女性の姿だったりとか、うん、何かこうメッセージ性を持った服装で、うん、やこう職業っていう、こう個性をつけてやってきてくれるんですね。うん、なのでご自身のされてることに近い、はい、職業をされてたガイドさんっていうのも出てきたりしますね。そういうつながりで、じゃあ、そうです、そうです、全く関係ないというわけではなくて、そうですね、何かゆかりがあってっていう、そう、サポートをするために、まあ、ガイドですね、ガイドを導くために、はい、まあ、似たガイドがいたりしていることが多いです。うん、そうなんですね。そうですね。でこの女性はそうですね、何かこう、物を売っていた方って言ってますね。その古い時代に、はい、こう海とかで、うん、こう集めたもので、うん、こうアクセサリーみたいなものをこう作って売ってた、まあ、もしかしたら手先が器用なのかもしれないんですけど、そういう何か、まあ、共通点があったりすることもあるし、まあ、全然ない時もあるんですよね。なので、うん、面白いですね。でもそうです、何か販売とか事業をしてた方なのかもしれないですよね。そうですね、自身で、そういう、まあ、事業というかそういうものを集めて作って販売してっていうのをその、まあ、かなり昔の時代にされていたっていう感じですね。でやっぱりその女性がそういうことをまあされてるっていうことが、まあ、共通点の一つかもしれないですね。あ、そうですよね。うんうんうん、昔でね、女性だったらあんまりそういう仕事っていうのは、ね、そうですね、なかったかもしれないですね。なんかガイドさんがなんか私はすごい、うん、当時、
変わり者って言われてたなって、うん、やっぱり普通の仕事よりも自分の思うことをやりたい、はいうん、で自分のその思うことを形にしていきたい、はい、そういう思いがすごく強い。で、その小林さんと一緒にいる理由も、はいはい、やっぱりその新しいものを生み出していくとか、自分でやりたいことをやっていくとか、はいはい、そういうところに、まあ、共感してガイドさせていただいてますみたいな感じで言ってます、はい、そうですね。すごいもうそこで今話が通じたんです。でも私変わってるねって言われるの好きなんですよ。あ、そうなんですね。そうなんか普通のなんか普通だねって言われるよりは変わってるね変わってるねっていう方がう、ね、どっちかというと結構褒め言葉に感じるっていうか、そういう方なんで、まあ、同じ似てるのかもしれないですね。そうですね、はい、うんうんうん、そうなんですね。はい、じゃあ、まあ仕事のことっていうか、じゃあ先に聞きたいことは、はい、そうですね、事業の、まあ、ちょっと今うちの会社でいろんなことやってるんですけど、こういうラジオ事業もあるんですが、うんうんうん、他にも、いくつかの事業をしていて、うん、その、まあ、事業の何ですかね、ちょっと手法とか、うん、少しこう転換して時代に合っていく方向に変換していかなきゃいけないなっていう時期が今時期を迎えていて、うんうんうん、そうですね。でもこうやっぱり変えることって難しいし、うんうんうん、なかなかこう大変なことなんですよね、うん、だから今そういう時期として、やるのが正しい時期なのかとか、うんうん、まあ、思い切ってそうやった方がいいのかとか、うんうん、ちょっとそういうことを聞けるなら聞いてみたいですかね。なるほど。そうですね。では、まあ、いろいろラジオなどいろんな事業をされてる中で、うん、はい、まあ、その転換期、はい、そうですね、まあ、ラジオのこの事業自体は、うんうん、結構始めたばかりのまだ半年ぐらいなんですけど、うん、そう、ここはここで今これから軌道に乗せていくところなので、それはやりつつなんですけれども、うん、他にもやっている事業を、うん、そうですね、ちょっとこう変換していきたいですかっていう、そうですかね、はい、分かりました、うん、ちょっとガイドさんから、はい、一つ一つメッセージもらっていきたいと思います、はい、ガイドさんから のお言葉は、うん、私の口から、ガイドさんが話します、はい、イタコってご存知ですか、はいはいはい、でそれとは少し違うんですけれども、うん、ガイドさんとつながってガイドさんに私が、はい、私のまあ体というかこの喉を貸すんですね、うん、でガイドさんが話し出します、はい、もちろん私は意識あるんですけれども、はい、ガイドさんが、直接お話をされるので、はい、何か質問とかあったら全然会話をするようにどんどんこう聞いていってもらっても構わないです。これから降りてくるみたいな感じ。そうですね、もうほぼつながってはいるので、はい、あとは私が喉を貸すだけですね。喉を貸す、喉を貸す、そうですね、そうですね、まあ、実際に、はい、見てもらえればというか聞いてもらえればと思います。はい、ガイドさんよろしくお願いいたします。はじめましてではないけれどって言ってますね。はじめましてではないけれど、あなたが今迷っているというか考えていることっていうのは、何か新しいことを始めないといけないとか、何か違うことをしないといけない、そういうことを、まあ、考えてらっしゃるように思います。だけれども、はい、あなたがしなければいけない本当のことは、今やってることをもっと発展させていくこと、もっと整理していくこと、精査することじゃないかなって思うんです。新しいことにチャレンジするのも悪くはないですし、挑戦していくことも悪いことではないんで、もちろん続けていっていただきたいとは思うんですけれども、うん、今やってることっていうのを、うん、もっともっとなんて言ったらいいんですかね、あなたのやりたいことに近づけていく、うん、理想に近づけていくという方
方を、うん、積極的にされた方がいいです、うん、結構パッと何でしょう、こう浮かぶアイデアが浮かぶとか、うん、インスピレーションが降りてくるっていうのは小林さん、ね、は、うん、あるんですよってガイドさんは言ってるんです、うん、だけれどもそれを形にしていく過程で、うん、ちょっと飽きたりとか、うんうんうん、めんどくさくなっちゃう時が多い、うんうんうん、だからこそそこを乗り越えていってほしいです、うんうんうん、それがあなたの課題でもあるし、うん、今後ここを変えていくきっかけというか、まあ、そのキーワードというかになるので、うんうん、あなたが投げ出さずに、まあまあ、やっていくっていうのがすごく重要ですよって言ってくださってます、うんうん、なるほど、うん、でもすごく分かりました。なんか言われてることは確かにその突き詰めてもっとやらなきゃいけない部分があるのは確かで、うんうんうん、そうですね、そのうん、そうですね、うんうん、であとはさっきねご質問であった時期としてね、うんうん、というところなんですけれども、うん、そうですね、まあ時期というよりかは、うん、いつでもチャンスはあると思い続けてほしいって言ってますね。今じゃないとか思っていると、うん、周りの流れはものすごく早いですよ。だから思ったことはどんどん発信していくべきですし、タイミングを待つ、時期を待つ、今じゃないんじゃないかっていうその考え自体があなたのブレーキになってしまって、その発揮できなくなってしまう、うん、なので、まずその時期がとかは考えないでって言ってますね。なるほど、うん、もう思ったらやってっていう感じです、うんうん、なるほど、はい、すごく、うん、そうですね、言われてることがなんかちょっと通じた感じがします、うんうん、あ、本当ですか、はい、よかったですけど、うん、なるほど、はい、そうですね、確かに、うん、そうですね、はい、わかりました、ね、ありがとうございます、ありがとうございます。ではそしたら、まあ、何でも、はい、はい、あとはそしたら、うん、まあ、個人的なことになるんですけど、はい、今住んでる場所があって、うん、まあ、そこは気に入っているんですけれども、うん、そうですね、今後のことを考えた時に、うんうん、なんか本当はもうちょっとなんか広いところに住みたいなとか、あとは、まあ、親の近くのエリアにもうちょっと移った方がいいかなとか、うん、今のところには住みたいけれども、もう少し理想に近づけたいことはあるんですね、うんうん、その住まい、将来今後の生活していくところとして、まあ、家もそうなんですけど、うん、場所もそうなんですけど、それをうん、こうした方がいいんじゃないみたいなのもう少しアドバイスとかがガイドさんが教えてくれたら少しすっきりするかなと思って。なるほどなるほど、はい、じゃあちょっとガイドさんから答えもらってみますね、はい、まず今住んでる場所っていうのは、はい、あなたにとっては、うん、まあ、私から見ると、まあ、現在ねベストプレイス、うん、いいはずなんですよ、はい、とってもいいはずなんですね、うん、だけれども、はい、やっぱり、ご自身の人生が変化していく上で、うん、まあ、子供さんが大きくなるとか、うん、親御さんが、まあ、年をね取られ、うん、重ねられていくっていう中で、うん、やはりその自分のベストっていうのが変わってくる瞬間は絶対訪れるはずなんですと、うん、そうですね、だから、まず今の場所はとってもいいところなので、うんうん、まずそこはキープどっか、ね、今すぐどこかっていうのは考えなくていいですよと、うん、ただその人生の節目が必ずやってきますと、うんうん、その時は思い切って変わってください、うんうん、悩まないでほしい。やっぱり今の自分の住んでるところがとてもいいところだと、うん、あ、ここを捨てて新しいところに行ってやっていけるかなとかって、うん、考えてしまうことが多いと思うんですけれども、はい、そうではなく、うん、あ、それこそねさっきの時期ですよね、あ、もう今なんだっていうのが絶対わかるはず、うんうん、なるほど、ここで動いた方がいいっていうのが絶対に分かるので、はい、うん、その時には
まあ、その何ですかね、自分の思いに従ってほしいって言ってます、うん、やっぱ子どものこと、うん、親のことを、うん、まあ、考えるっていうのもとても重要なので、うん、はい、それを自分で選んでいってほしいって言ってますね、うん、じゃあ今は今を楽しんで、そうですね、いいっていうことですね。そう、今の場所は本当にいい場所だっていうのを、まあ、まず言ってくれてるんですよね、うん、それは嬉しい、うんうんうん、そうか、じゃあその時が来たら、うん、そうですそうです、まあ、変化を恐れずに、そうですね、そうするしかない場面が来るかもしれないってことですよね、うん、そうです、なので、うん、それはなんか分かるって言ってますね、うん、あ、自分でもちゃんと分かるっていう、うん、でよくね、あの、うん、見つかるかしらとか、うんうん、あのいいとこあるかなとか、うん、あの人はこう未来にとても不安を覚えますよね、うん、はい、だけれどもそんな未来のことを不安がっていても、うん、あの変わらないですよと、うんうんそうそうそう、あ、なんか私はすごく計画的にやるのが苦手なので、うんうん、結構そのなんだろう、もうその場で行き当たりばったりなこともあるし、まあ、まず行動してみようかなっていう気持ちの方が強いタイプなんで、なんかそれがでもいいのかなっていうところもあって、逆に計画を立てられないことで、うん、なんか失敗し、まあ、失敗というか、まあ、失敗を恐れるわけではないんですけど、うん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 、それが私のまあそうですね、欠点というか、こう、 うまくこう計画通りには進められないところがあるので、それが、まあ、いろんなことに当てはまると思うんですけど、それ自体は今の話だと、うん、なんか大丈夫なのかなって思う。そうですね、はい、ガイドさんはね、計画立てられないのは、はい、知ってるのってでもその計画を立てられないっていうのをあなたはネガティブに捉えているかもしれないけれど、うん、計画を立ててね、うん、計画通りにいかないなんてこと人生山ほどあるわけ、うんうん、そしたら別に計画立てなくてもいいじゃないって思ってるでしょって、うん、そうなんですよ、計画をいくら綿密に立てたって人生思い通りにはいかないんですよ。で、そういうその変化とか何かトラブルがあった時に臨機応変に対応できるっていう能力の方が人は、うん、なんて言うんですか、まあ、素晴らしいというか、うん、持っていた方がいいはずなんですね、うん、なので、まあ、計画立てられない、結構行き当たりばったりで、うん、やっちゃうって、もしネガティブに考えてるんであれば、まあ、そうではなくて、なんて言うんですか、未来に向けて、うん、その自分らしくその変化を恐れず、うん、進んでいけてるっていうことですよって言ってくれてます、うん、だからポジティブに考えてっていう。わかりました、うん、じゃあ今のままでも大丈夫ですね。そうですそうです、はい、そこはじゃあ、うん、その自信を持っていきます。そうですね、はい、なんか直感とかもしかしたら、うん、いい方ですか、なんかこうピンと来て行動する、直感で動いちゃいますね。あ、はい、なるほどなるほど、そうなんですね、直感力が終わりなんです、ね、きっとね、それを生かしてこういろいろなことにいければなと。そうですね、うんうん、なんかこう今、はい、まあ、ちょっとガイドさんとはそれるんですけど、うん、小林さんの方を見てると、うん、オーラかな、黄色色の、うーん、色が見えてきてるんですね、来てるんですね、うんうん、小林さんの方で、まあ、黄色とか少しこうなんかオレンジっぽい色とか出てきてるんですけど、なんか黄色のオーラ、まあ、一概に、ね、黄色だからこういう性格、ね、うん、赤だからこういう性格ってわけではなくて、うん、今見えているその小林さんの黄色っていうのがすごく前向きとか、うん、進んでいきたいとか、なんか明るい色なんですよね、はい、とっても、うん、なので面白いとか楽しいとかエネルギーがあって、うん、どんどん前に進んでいきたい、うん、ちょっとこうひまわりをイメージさせるような明るい黄色のオーラが出てるので。本当ですか、うん、嬉しい。なので、はい、もうそうですね、これがね、なんか青色系だと、うん、まあ、よく言われるんですけど、うん、冷静だったり、うん、思考を考えたりっていうタイプなんですけど、うんうん、まあ、その黄色をお持ちなので、本当それこそ思考タイプではないです、考えて物事をやっていくタイプではなくて、うん、こう思いついたこと、楽しいことにどんどんチャレンジしていきたいって思う色をお持ちなので、うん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 、それは
生かしていってほしいなと思いました。なるほど、うん、分かりました、はい、すごいあのいい言葉をいただきました。いえいえいえ、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、あまだ何かあればもうどんどん聞いていただいても大丈夫。そうですね、うん、えなんかなガイドさん、うんうん、ガイドさんから、うん、あちょっと違うんですけど、はいはい、ガイドさんっていうのは、うん、なんか普段こう見守ってくれてる存在。そうですね、ご先祖様っていうのは、はい、まあ、子孫もたくさんいますから、うんうん、いつもべったりいることはないんですね、うんうん、手を合わせたり思い出したりした時にスッと来てくれたりとか、うんうんうん、何か言いたいことがあってスッと来てくれたりとかするんですけれど、うんうん、スピリットガイドというのは基本的には、うんうん、まあべったりいる方ですね、どちらかというと。うん、いつもいるみたいな。いつもいるんですね。誰かはいますね、まあ、チームというかたくさんいるので、はい、誰かは絶対いて、別に監視してるわけじゃないんですよ、うんうん、で、まあ、何かずっとねあなたをコントロールしようと思ってるわけでもなくて、はい、いつもあなた の, その本当の、うん、その思いだったりとか、うん、やりたいこと、うん、その人生を自分 の, そのやりたいように進めていくための手助けをしてくれているので、うんうん、何かこう道をそれそうになったり、はい、自分に嘘をつきそうになったりしてる瞬間とかに、うんうんうん、違うよって、うん、実は言ってくれてるんですよ。言ってくれてるんですね、うん、聞こえないかもしれないですけど、はい、でもこう思いとどまる瞬間があったり、うん、はっと気づく瞬間があったり、うんうん、ガイドはいろんな方法でメッセージをこう伝えようとしてくるんですね、うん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 、ですので本を読んでると、はい、自分の悩んでることの答えが書いてあるだったりとか、うんうんうん、ネットをこう検索していたら、うん、なんだかこう刺さる文章がある、うんうん、それはガイドが導いているという可能性も実はあって、ガイドさんからの、はい、メッセージ。そういう時ってありますよね、うん、なんかピンと、そう、ピンとなんかそう思っても見なかったことが急にこう、はい、あれもしかしてこういう選択肢もあったんじゃないかってい う, う, んうん、うん、じゃあよりこう詳しく聞いてみたいときはまた先生のところに行けばいいということですね。そうですね、ちょっとここでは言えないことは、うんうん、まあ、そうですよねがあれば深いこともありますもんね。そうですね、もっと深いことも聞けるということですね。もちろん。わかりました。はい、はい、ありがとうございます。はい、今日はありがとうございました。はい、はい、約20分の鑑定をさせていただきました。いかがでしたでしょうか。皆さん聞きたいことはいろいろあると思いますので、ぜひたくさんの質問を持って、私に会いに来てください。さて、番組もそろそろ終わりの時間が近づいてまいりました。私イナルナは魔女メゾン声優浦安店に5月から毎週木曜日、土日は月に何回か浦安店と川越サロンに出演しております。また日吉のお花屋さん&フラワーで月1ペースでイベントも行っております。ありがたいことに予約がすぐに埋まってしまいますので、ホームページ、ブログ、ツイッターなどぜひこまめにチェックしていただけると嬉しいです。セミコンシャスチャネラーイナルナと検索してみてください。それでは次回は6月の第5週水曜日、6月30日の放送となります。3ヶ月後の放送となりますが、またぜひお聞きください。それではありがとうございました。